皆さんどうもこんにちは、ビューティーです。今回はザ・ちゃんとのファミ通紹介をしていきたいと思います。絶海の孤島で未知の恐怖に追われるホラーアクションアドベンチャーです。恐怖のクリーチャーが存在するとある島で武器などをクラフトしながら生き抜くホラーアクションアドベンチャーです。日常のストレスから逃げるために孤島で行われるスピリチュアルリトリートに参加した主人公ジェシカは、そこで行われた儀式の失敗をきっかけに闇と呼ばれる異次元から負のエネルギーを餌とする不気味でおぞましい姿のクリーチャーたちが解き放たれてしまいます。不幸なプレイヤーは絶望的な状況の中で1970年代にこの島に存在したニューエイジカルトの謎を解き明かして危険な島から無事に生還することを目指していきます。プレイヤーはジェシカを操作してクリーチャーたちと戦うか隠れて逃げるかを選択しながら島を探索します。島には闇から這い出る無数のクリーチャーや狂気に支配されたカルト教団の信者たちが徘徊しています。武器やアビリティをうまく駆使するほか生き延びる術はありません。プレイヤーに迫る異形のクリーチャー、長く不気味な腕を持ち顔のように見える穴から暗闇が覗く何とも奇妙な姿のクリーチャーも登場します。というわけで今回はこの辺でザ・ちゃんとのファミ通紹介を終了していきたいと思います。見てくださった方々、ご視聴ありがとうございます。チャンネル登録および SNS での拡散をよろしくお願いします。